その中段、先ほど1キロを先頭で通過した谷本、その谷本などがケーブルを切っています。さあ、豊田家の応援、どうぞご理解ください。監督のお呼び出しをいたします。高知県立山田高校の監督さん、または指導者の方、第1級 PIC までお願いいたします。先頭の2名は関西大学呼吸高校の七瀬奈、そして西部高校の堀井健太の2名が普段から抜け出しています。そして最終名と書かれています。リット君頑張れ、リット君頑張れ。現在日本選手権 U20 男子のレースが行われていますが、参戦の皆さん、応援の皆さんにお連絡いたします。この1周2キロのコース内は応援観戦は禁止となっています。コースの中はウォーミングアップエリアとなっています。応援観戦はコースの外周でお願いします。応援観戦の皆さん、コースの外周外の方にどうぞ移動をお願いいたします。先頭の77を見て取り組む検査、まもなく 5000m に向かいます。レースは序盤から中盤へ差し掛かっています。まさにサバイバルレースです。
残り 1700m ほど、どの選手が最後まで粘り続けることができるか。そして女子のレースのようにまた最後のキャメルヒルまで勝負が持ち越されるのか。拍手が起こっています。先頭でフィニッシュするのは佐久長聖永原相馬、そして最強高校山崎翔太、そして第3位で相馬学園の織田壮太がフィニッシュ。第4位で相馬学園の織田翔太、そして選手が次々とフィニッシュをしています。